ったんだ。どうしたんですか。お前が仕事をサボってると垂れ込みがあった。もはや容認してるかと思ってた。そんなのデタラメです。僕はサボりなんか一度もしてません。シャイ先生、ありがとう。ごまかす気ある。とにかく今日からお前のことを完全監視する。抵抗ペンギン。日常生活を監視されるとどうなるのか。完全監視ってどういうことですか、上司。仕事中のお前を定点カメラで監視するんだ。そしてその映像を某企画が設置した特大スクリーンで流し、街中の人間で見張る。そんなこれでサボれないだろう。あはっはっは。そんなことで本当に効果あるんですかね。パンダさんですよ。究極の見えっ張りで自分を大きく見せようとするパンダには間違いなく効くはずだ。ほら、もう効果が出ているだろう。信じられない。これぞ俺とパンダの共通点を利用した計画だ。あはは。自覚あったのか。監視生活。今日もパンダさん真面目に仕事してますね。ああ、素晴らしいの。ずっとこのままでいてほしいものだ。もう飽きた。え？イエーイ、みんな見てろ。パンダの生放送、感想はハッシュタグパンダマでつぶやいてね。お、早速つぶやきが来ました。今日もキャワワですね。ありがとう。なんか配信者みたいになってますね。よし、引き続き僕宛てのつぶやきをさばいていくよ。いや、仕事をさばけ。有名人。数日後。パンダ、話がある。カメラをつけても遊ぶし、ついに首か。いや、反響がすごくてスポンサーがついてしまったんだ。何？やった。やっぱ僕って可愛いから。これからは商品の紹介もガンガンしてもらうぞ。任せてください。はあ、結局パンダの仕事は俺がやり続けるのか。見て見て、このマスカラすごいでしょ。まつげバシバシに盛れるんだよ。目の周りが黒いからわからん。素晴らしいぞパンダ、売り上げアップでウハウハだ。これからも頑張りますよ。おお、そうか。それなら仕事中だけじゃなく24時間の監視してもいいよな。え、技術開発部が作り上げたカメラ搭載ドローン。そいつは風呂やトイレにもバッチリ追従するぞ。これからはパンダのあんなとこやこんなとこも見放題だ。そんなの誰も見たくありませんよ。むしろ見放題ならペンパイにしてください。お前は少し自重してくれ。よし、やる。え、僕はもうその辺の芸能人より有名だもん。ファンは僕の全てを見たいはずだからね。さすがにトイレは見たくないと思うぞ。アンチ。キャロン、ラブリーチャーミーなパンダだよ。これからコンビニにご飯を買いに行きます。これさっさとお会計してね。あ、はい。あ、スマホの通知な。どんなファンツイートかな。え、最近マジで嫌い、あざとくてイライラ、うざい。これってアンチツイート。僕のことが嫌いなら見ないようにすればいいんじゃないの、バーカ。お客様、お会計を。はあ、今それどころじゃないの、わからない。僕を誰だと思ってんの。申し訳ありません。うわー、ファンだったのに無理。俺も調子に乗りすぎて引くわ。怒ったらますますお腹空いちゃったよ。まっかー、アンチは見なきゃいいでしょうが。だいたい家の中までついてこないでよね。ぶっ壊してやる。バーン。さる、ちょ、なんで当たらないの。あー、もうやだ。なんで僕がこんな目に。くそー、みんなで僕をバカにしやがった。くそくそくそ。おい、え、俺今こっち見て笑っただろ。見えてねえし。暴けんな。さっさとどっか行け。おら、パンダさん、もはやチンピラだな。してやる、みんなを監視してやる。監視社会。イエーイ、通行人をドローンに追尾させて YouTube やテレビに垂れ流すコーナーの始まり。何してるんですかパンダさん。監視されすぎてとうとうおかしくなってしまったか。あー、この人今ガムを吐き捨てましたよ。監視する必要があるからドローンカメラプレゼント。やめろ。駅でキスするなんてよっぽどみんなに見てもらいたいんだね。なんなのこれ。おい、あっち行けよ。
ありがとうに、助かるよ。いえいえ、僕も同じ方向なので、お年寄りの荷物を代わりに運んであげるなんて偉い。絶対にみんなに見てもらうべきだね。そうしてパンダはミスや恥ずかしい行動から影の努力、善行、面白いものなど無差別に監視対象を見つけて意気揚々と実況しながら追いかけ回していった。くそー、パンダのせいで某企画は大赤字だ。とにかく暴走を止めよう。さらに大変なことになるぞ。そうですね、なんとか説得しましょう。そもそもあの大量のドローンカメラはどこから調達してるんだ？そりゃあもちろんうちの技術開発部からの提供だ。いや、渡すなよ。それについては技術開発部から手紙が来ている。止めようにももう生産分は全てパンダに渡してしまったらしい。技術開発部って書いてサイコパスって読むのかな。会社に仕掛けたカメラから悪口が聞こえてたよ。君たちも監視対象だね。パンダさん。パンダ、もうやめるんだ。お前はいいのかもしれないが、他はそうじゃない。誰にだってプライベートや見られたくない一面がある。恥ずかしい部分は晒し上げて善行や努力はみんなに知ってもらった方がいいでしょ。お前の意見もわかるが、それは他人に強要していいことじゃない。善行や努力だって人に見せないから輝くこともある。うわー、なんだ。そんないいことを言ってくれるペンギンにはドローンカメラプレゼント。ついでに上司とシャチ君にもね。な、くそ、こうなったら。何これ。技術開発部に作らせた特注のパンダ捕獲檻だ。今回技術開発部出過ぎじゃない。何これ、仕事という名の檻に囲まれてる。ほら、次の仕事だ。ひどいよペンギン、なんでこんなことするんだよ。今回は荒領事だ。もともとお前が仕事をしていればこんなことにはならなかったからな。そこで押し付けてた分の大変さを知れ。こんなの一人じゃ無理だよ。なんで俺まで中にいるんだ。上司さんが調子に乗って24時間監視を始めたのも悪いからです。 PM、 溜まった仕事が終わるまで出れないからよろしくな。そんな、まあ今の最高。パンダ、砂糖ばかり摂取していると体に毒だぞ。そんなこと言われてもさ、常日頃頭をフル回転してる僕に糖分は手放せないよ。次回、砂糖中毒になるとどうなるのか。お前が常日頃頭フル回転だって、ご冗談を。書いてくれてありがとうな。ペチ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 。チャンネル登録よろしくな。登録するといいことあるの？俺が無限にペチペチしてやる。ペチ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 。この腹黒パンダが。